これは有村架純さんのインタビューがあるんですけど、花王のプリマビスタの新 CM がに有村さんが出てる、それのインタビューですかね。これファンデーションの CM なんですね。今回の商品はどんな人にお勧めしたいですか。乾燥が気になって日頃から保湿ケアを頑張られる方や、僕もかなり保湿ですね。飾っていってる肌をカバーしたいと悩みを抱えている方にお勧めしたいと思います。ぜひこれから秋冬自信を持って過ごしていただけるようにと肌ツヤを目指します。まあ、でもファンデーションですからね。その中でなんか意外なギャップがあるっていうのがあって、休みの日は何をしてるのと聞かれることがあって、ジムに行ったりランニングをしていますと伝えるといろんな人から驚かれました。運動しなさそうに見られてるのかなっていうのがあって、有村さんってなんか陰キャなイメージがあるけど、実は体を動かすのが好きで、休みの日はジム行ったりとかして体鍛えてるということですよね。この前の島で佐藤拓が20代の頃に結婚を考えた人がいたっていう話があって、まあある意味爆弾発言だなみたいな。僕の視聴者の中で有村架純さんが案外多いんですよね。それは有村架純さんじゃないのかっていう、ね。まあ、有村さんと共演したことがあるのが何者か。有村さんと共演したことがあるのが何者で共演して、その後、るろうに剣心でもう一回共演してね。るろうに剣心のやつは僕も見て、あの時は番宣なんかにもよく出て、有村さんと、ゲッターズさんのね、占いの時に有村さんも一緒に将来の占いとかされて、変な人が好きみたいなことを佐藤健くんが聞かれて、ああ変な人みたいなことになって、有村さんにもあなたも相当変な人よみたいなことを言って、それって有村さんのみたいなことをちょっとこう盛り上がったみたいな話があったんですが、まあ僕はそのこの前のシュガーで佐藤健が20代の頃結婚を考えて、僕はね、有村さんとは思わなかったんですよ。まあ、別に、まあその誰、僕は誰を思ってるのかまた後ほど言いますが、後で言いますが、有村さんではないんですよ。なぜ有村さんじゃないのかっていうと、結婚を考えたってことは付き合ってたって話じゃないですか。ね、付き合わなきゃ結婚を考えませんからね。それが結婚まで叶わなかったってことを破局したって話ですよね。20代の頃に。じゃあそれがもし有村さんだったとするとですよ、何者の時に27歳の時に何者の時に27歳の時に佐藤健が27歳の時に付き合ったとしますよね。でその時結構考えたとしますよね。しかしそれは20代の頃で、破局したってなった場合ですよ、じゃあ30ぐらいでるろうに剣心でまた共演しますよね。共演しないと思うんですよね、さすがに。それはどっちかの事務所が共演 NG 出すと思うんですよ。まあ、メンタル的にできないじゃないですか。さすがに元彼女とかと。なんかそういう話をよく聞きますよね。もともと付き合ってて破局した人とは共演 NG になるパターンが多い芸能界ではっていうのをよく聞く。それは多分やりづらいんだと思うんですよね。なんかしらいろいろあって。本人たちはまだいいよねと。本人たちはもういいよ、もう終わったことだからいいよと思ったとしても、周りがやりづらいと思うんですよね。知ってるでしょうからね。事務所ももちろん知ってるだろうから、把握してるだろうから、事務所同士がなんかちょっとギスギスしちゃったり、あるいはスタッフとかもじゃないですか。スタッフとかも変に気使うじゃないですか。変なこと言っちゃったらどうしようとか。多分制作の段階でスタッフ同士が、いや、ここは NG なんでっていうことで共演できないと思う。でも、佐藤健くんと有村架純ちゃんは、何者でも共演して、あと、るろうに剣心とも共演して、まあ普通に番宣もね、普通に二人で出てたりとかするので、何もないんじゃないかなっていう、ここは思います。あとね、有村架純さんってほら、一回だけスキャンダルあるんですね。ジャニーズの誰とか忘れましたけど。で、それ以降、事務所がめちゃくちゃ気使ってた。フラームですよね。有村さんはね、有村さんと健くんが共演する場合、僕はフラームはものすごく気を使うと思うんですよ。同じ事務所の
広末さんと佐藤健くんがそういうことがあったので、いやちょっと気をつけてると思うんですよね、佐藤健はちょっとってまあまだ20代であればね、だから目を光らせてると思うんですよ。で有村さん自体もその1回 そのジャニーズの誰だかとスキャンダルがあって以降ずっとないんですよね、まあ、それはもうめちゃくちゃ事務所がとても目を光らせてるっていう噂なので、佐藤健くんはこれ以前に広末さんともあったし、当然健くんは広末さんとその後の共演もないわけですから、有村さんとは再共演があるっていうことは特に何にもなく普通に仕事の関係上で終わってるんじゃないのかなというふうに僕は思って、有村さんはそこには佐藤健くんは関係なかったんだなというふうに排除したと、まあ、僕はそう推理してますけどね。